綾瀬を遠回りな今回なんですけども、最近ちょっと寂しくて仕方ないんですよ。っていうのもさ、俺とすごい仲いい友達がいて、まあね、このチャンネルがもし当たったら、その友達をね、マネージャーとして雇いたいなっていう思うぐらい僕の中ですごい仲良くて、しょうがない友達がいるんだけども、最近ね、会いに札幌まで来てくれないんですよ。彼は仙台に住んでるんですけど、僕は札幌に住んでるっていうところで超遠距離みたいな感じなんですよ。だから、なんか時々電話するぐらいで会いに来てくれないんですよ、全然札幌に。僕、俺、これが寂しいなと思って、今回なんですけども、寂しいから、ちょっとね、呼びつけようかなと思うんですよ、札幌に。で、内容としては、僕が出来婚しました。で、結婚式やるから来てくださいっていう感じでね、彼を呼んで、彼は来てくれるかどうかっていうのをね、今回ドッキリで仕掛けていきたいなと思います。だから俺のチャンネル史上初めてのドッキリとなっていきます。で、まあ名前の方がね、カメって言うんだけども、あだ名なんだけどね。で、カメにこれからね、連絡をして、来てくれるか来てくれないか。これによって今後のね、対応が変わるよね。俺もっと冷たくなるかもしれないし、もしかしたらね、これで来てくれるって言ったら優しくなるかもしれないし。で、このドッキリを機に本当にチケットまで取らせられたらいいなとか思いつつ、あとはね、お祝いも5万円ぐらいくれとかって言ってみたいなと思います。ってな感じでね、早速電話かけていこうかなと思います。はい、てな感じで、友達の方が電話でなくて、今ね、場所変わっちゃったんだけど、電話していきたいなと思います。じゃあ早速ね、カメに連絡しまーす。こんな感じです。もしもし？やっと連絡つながったな、お前。忙しかった？何に忙しかったのね。あ、そう。ごめん、俺もね、忙しいっちゃ忙しいからね、要件だけサクッと言いたいんだけどさ。俺さ、実はさ、出来婚することになったんだよね。すすきのの人と飲んでて、そのまま本当にホテル行っちゃって、できちゃったんだよね。で、その家がお堅くてさ、結婚式あげたいみたいな、子供生まれる前に結婚式あげたいみたいな感じでさ、俺友達21人か、呼ばなきゃいけなくてさ。で、俺やっぱ大学の友達って言ったらお前ぐらいしかいないからさ。ごめん、それは嘘持ったけど。まあ、そこら辺呼ぶ前提でね。だからさ、来てほしいんだよね。12月25なんだ。12月25なんだ。25? マジか。マジマジ。いや、ごめん、俺、ちょっと、出来婚だからさ、要は、ドレスが入らないとダメだからさ。そうそう。だから、ちょっとね、早めにっていう感じで、たまたま式場も空いちゃったからっていう感じで。25で？来てくれる？ちょっとまた話つくかどうかだ。つけて。いける？わからん、それは。わからない。いや、頼む。まあ、とりあえず、なんとか開けろ。あと、お祝い5万円お待ちしております。出産祝いと。5万円。いいでしょ？いいでしょ？確かにね。いや、5万はきついかな。じゃあ、3万で。まあ、なんかぼちぼち頼むわ。子供できるから。あと俺社長になるから、そこの会社に引き継いで。社長令嬢だからさ、結婚相手が。そうそう。そんな感じでよろしく。すげえな。すごいだろ。はいよ。で、カメ。ごめん。これカメラ回ってんだよね。マジで？これカメラ回ってんだよね。ってことは察した？カメラ回ってる？察した？ドッキリ的なあれ。そう、ドッキリ的なあれ。てってれーってやつ。俺のチャンネルで初めてドッキリにかけた。そっか、君のあれ、YouTube のあれだもんね。そうそう、YouTube のあれ。
もう最後に視聴者に何か一言言って。感じで、今回の動画終わりたいと思います。まあね、友達自体ね、優しくて来てくれるというところでね、まあ俺的にはね、すごい嬉しいなっていう感じで、まあちょっとほっこりしたドッキリを珍しくやってみることにしました。てな感じで終わりたいと思います。ありがとうございました。